今週もやってまいりました週刊バイク TV。 皆さんとても気持ちがいいです。とても気持ちがいいライディングをしています。バイクの何の人生か、私がもう一人です。そしてはい、今週も楽しくバイクに乗っていきたいと思います。バイク大好き平島なつみです。はい、ということでございまして、先週、はい、先々週と山梨県を走っておりますが、走ってますね山梨県。でもあれですよね、うん、先々週なんかはあんま走ったっていうか、なんかずっとバーベキューだけしかしてなかった気もするけど。いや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 、何を言ってるんですか。とても楽しい時間を過ごしているという、それだけでいいんじゃないでしょうか。あ、そうですね。もう完全にこう日常から離れた状態でこうずっと走っておりますけど、はい、なんですか、今回のテーマほったらかしですから。はい、ほったらかし温泉に使って、はいはい、でももう行っちゃったから4週目、うん、ほったかされることってあるんですか。そうですね、基本的には、はい、何してもいいというような状況では言われてるんですよ。はいはい。なのでもうそろそろ小腹が空きませんか。そうですね、でも私、うん、暑いのはちょっと無理ですね。この結構今気温上がってきてるじゃないですか。上がってきてるね。その中に暑いのとかは無理です。だから、うん、先週の桃みたいな、なんかみずみずしくて冷たいものがいいですね。じゃあそれを求めていきましょう。はい。山梨ツーリング完結編の今回、ほったらかされた2人はこれまで甲府市内で人気の観光地を巡り、名産品やグルメも堪能。さて今回はどんな旅になるのでしょうか。最初に2人が訪れたのはこちら、兜山流しそうめん。みずみずしくて冷たいそうめん堪能しちゃってください。行きましょう行きましょう行きましょう。結構早い、早い早い、スピードが早い。結構早いっすね。待ちかないとかないと。はいはい、どうぞどうぞ。あ、来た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 。はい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 、はい、おー、はい、よいしょよいしょよいしょ。うん、うん、うん、あ、うまいっすね。キラキラキラ、めっちゃおいしいです。いやいや、あ、うわー、癒された。いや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 、おいおい、そう、おいおい、おいおい、来るよ来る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 、ほら来る来る、めっちゃ美味しいです。めっちゃ美味しい、うん、美味しかった。え、食えよ。どうしたんで、今味わってるんです私ね。味わってたんです。来るじゃん来る。内藤さんちゃんと受け取んないと。来ました。そう、そうめんに溺れるわ。2人前意外とあっという間に食べれちゃいますね。いやもしわ。俺内首だったらここまであるっちゅうね、そうめん。1.5 人前食べてる。1.5 人前です。お水ものすごく清涼ですけど、これが地下水なんです。そうなんですね。めちゃめちゃ冷たい。いきます、いきますよ。あれ、真人さん自分で流しちゃうんですか。ま、いや意外と大丈夫かも。意外と大丈夫かも。あ、量多いんですよ意外と。意外と大丈夫だと面白い。意外と大丈夫。
流しそうめん美味しそうでしたね。なっちゃん、こう V スルーム250どうですか。はい、これ、こうやって普通に乗ってるだけでも、全然250に思えないくらい楽しいです。なんか加速したいって時にちゃんとしっかりついてきてくれるっていうのも楽しさの一つだなって思います。なるほど、はい、そこで、まあ、来る途中中央高速ではですね、はい、もう全然過不足ありませんしみたいな話があったでしょ、はい、もう十分取り出しやすいぜ。でもそんだけこうウィンドプロテクションもこうしっかりしてるとですね、車体がどうしても大きくなって、もったるい感じとかしないですか。それは全然感じなかったですね。うーん、もったるくないですし、なんかその風も、ね、こうやってついてることによって来ないのが、あのツーリング向きだなって思いました。なるほどね。マヒトさんのバイクはどうですか。これね、 V ストローム650、XT かな。はい、うん、これね、V ストローム普通の、ものがこうキャストのもの、キャストホイールなものに対してこの人はスポークホイールなんですよね。はい、なのでこのノーマルの V ストローム650がキャストホイールなのに対して、これ XT はこう、はい、スポークホイールになって足回りのしなやかさが一層強くなったっていう感じかな、もあるので、まあ、いわゆるデュアルパーパスモデル、はい、オンもオフもいけますよっていう歌いのモデルとしてはですね、オフの特性をまたさらに上げていきたい状況がありますかね、でもそれでいてこうロード性能をスポイルしてるかってそんなこともないですし、まあ、あと何ですかね、こうやってスポークホイールを履かしていますけれど、はい、ちゃんとあのチューブレスタイヤが履けるっていうような状況になっているので、はい、これはあの一般的なところでのパンク修理とか、ね、あの日常的にもバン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 使うよっていうような方にはですね、ありがたい、そうですね、あのパンク修理が本当に簡単なんでスタンドとかでもやってもらえますから、ある程度まではね、なんで、そういったところも、利便性も合わせていいかなと思ったりします。これで250、650で1000、はい、ね、そういう形でこうラインナップが揃ったなって感じがするんですけれど、はい、まあ、でもね、その、650はどっちかというと中上級者向けっていうイメージがこの中ではあったんですけど、はい、これにですねトラクションコントロールも入ってたんで、はい、ABS に加えてトラクションコントロールも入ってくれたおかげで、さらにだけど今度は間口が広がったなっていうところはあります。コーナリング中に V の、ロックしたくなるようなシチュエーション、結構あると思うんです。はい、強いブレーキングをして止まってしまいたくなるような、はい、あの時にね、下手になんか浮き綱でも浮いてたら、まあ、あの転んでしまいますけれど、 ABS がついてるとやっぱ随分それがリスクは減りますからね。そういったとこなんかでもやっぱり、効いてくるんじゃないかなと思ったりするわけでございますが、さらにこうパッと力かけた時にその力の必要がない状況、例えば、濡れた鉄板の上とか、はい、だったらこう点火をカットしてパワーが出ないようにして、こうしれっとしてるっていうかな、そんな感じになりましたからね、これも。すごいな、ちゃんと、いや、こと細かに説明できる。そんなことないですよ、今ね、なんかのどかでええなーってこう思いながらこう思ったことを口走っているだけですけどね。さて、はい、山梨県の土定番お土産と言ったら何ですか。山梨ってなんだ。私には見当もつかん、食べたことありますか。私ありますよ。さあ、だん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 そのロゴが見えてくるような、桔梗信玄餅の生産されるところ、桔梗信
言餅の貴重屋さんでございます。貴重宣言餅、わかります。はい、山梨のお土産ナンバーワン、貴重屋信玄餅。2人はその生産ラインを見られる工場見学に訪れました。あ、こちらでございます。こんにちは。今日はよろしくお願いします。本日はどうもようこそ工場へいらっしゃいました。はい、ありがとうございます。ご案内いただける方です。はい、よろしいです。じゃあ、 お名前ちょっと一ついただいて。高橋と申します。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。高橋さんはじゃあ工場見学のご案内をしていただける。そうです、はい、そういうことでございます。早速工場こちらから入ってまいりますけれども、はい、工場内の階段がね 3,4 箇所ございます。はい、上り下りちょっときついとことか、はい、狭いとこもありますので、はい、お足元だけ十分お気をつけください。わかりました。ありがとうございます。ご案内させていただきます。お願いします。はい、どうぞ。ほう、はい、ありがとうございます。工場見学は入場無料。現在すべての貴重屋信玄餅はこちら一箇所で作られているんだそうです。早速その工程を見ると、さあまたこちらは、はい、人がたくさん、そうです、こうオートメーション化されてるのかと思いきやたくさん人いますね。そうですね、まだまだこちらはね、はい、まあ、機械門ですから止まったり、またああやってきな粉を、ね、補充したりというようなために最低限必要な人間がいるというようなことですけれども、ほうほう、まあ、機械化できるところは機械化しているというところになります。はい、おっと、あんなにたくさん生産されてるの。あ、なんかどっかから声聞こえますけど、こちらかな。お、え、あ、お、あ、そ、あ、そういえばなっちゃんがおれへんで、なんやなんや、どこやいな、なっちゃんどこにいるのかしら。なっちゃーん、あ、いた一人アピールしてる人がいる。真人さん、何してるんですか。君こそ何をしてるんだ。工場の見学ってあれできるんですか。いや、本来は工場内は一般の方立ち入り禁止となっておりますので、あ、そうでございます。こちらから見ていただくだけになります。はい、じゃあ君禁断の工場内に入ってるのね。そうなんですよ、私だけ特別に僕らそこに入ったことがないねんけど、その中はどんな感じなんですかね。いや、皆さんとっても真面目に作業してらっしゃって、もう私何も声もちょっとかけることもできないですね。だいたい3人から4人がいらっしゃるので、まあ7人から8人の方がこう列になってって感じですね。まあ、だいたいほんだらワンレーンに10人。そうですね、マックスで座ってだいたいワンレーンに、両サイド合わせて12人ぐらいですね。はいはいはい、4連で、まあ、48人が5秒に1つフル稼働、はい、すごいですね。だって何万個でしたっけ。10万個です。10万個できるわけですからね。恐ろしい数です。それがこのほぼハンドメイドに近いような形で出てくるわけですからね。そうですね、はい、まあ、これも機械で結んで結べないことはないんですけども、はい、やはり創業者の考え方で人の手のぬくもりを商品に残したいということで、人間の手で結ぶのが一番ほどよい、しかも女性の手で結ぶぐらいが一番いいということで、あえて女性従業員が結ばさせていただいています。なるほどでございます。あえての女性なんですね。まあ、だから俺入れてもらえないんですよ。まあ、そういうことですね、きっと。はい、じゃあなんちゃん、もうしばらくちゃんとそこをしっかり見ていただいて、レポートが終わりましたらこちらの方にお戻りください。わかりました、よろしくね、じゃあね、バイバイ、真人さん、またねって言え、またねってそれではなっちゃん、工場リポートお願いします。見てください、きな粉のお餅が
コラスイッチみたい。でこれがこのケースに詰められて、あんな風に擦り切られてるんだ、きな粉が。あ、こうね、一個ずつ黒蜜が出るけど、これがまたこうやって一個ずつ乗せられてってるんですよ、包む袋の上に。でまた皆さん早い、ピュッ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 って終わってますもん。見ました？めっちゃ早いんです。あ、これこの袋がまさに桔梗信玄餅だなって感じがしますね。うわ、このね、あ、でも私この白地に紫はあんまり見たことないかも。結構この赤い袋が一番なんか印象に残ってますね、桔梗信玄餅。わあ、持ち帰りたいこのまま。工場見学をしたら桔梗や信玄餅食べたいですよね。こちらのカフェでいただきましょう。なんか食べたいけど、何おすすめですか？そうですね、今ですとね、本当に最近発売されましたこちら抹茶のね、銀作り濃い抹茶、この濃いという字を使ったね、はいはい、でこれはもう定番のね、桔梗信玄ソフト、これが本体なんですが、プラスと言いまして、こちらに桔梗信玄棒というね、さらに別のお菓子をちょっとプラスさせていただいたタイプもあります。なるほど。じゃあ、私はこの桔梗信玄ソフトプラスで。プラスの方が、はい。はい。いや、じゃあもう、やっぱ銀作りが入ってますし。銀作りの。はい。濃い抹茶で。はい。行きましょう。はい、濃い抹茶一つとプラスしてます。よいしょ。これで OK ね。はい、信玄ソフト1個プラスと、マイヒットさんがこっち、はい、じゃあ、じゃあそちらに持ってっていただいて、はい、はい、お願いします。出来たての桔梗や信玄餅とソフトクリーム、はい、美味しそう。せーの、わわわわわわ、うん、でもここまではね、うん、言ってしまえば、あ、濃いわと思うけど、うん、ここにこれが来るわけでしょ。あ、一緒に食べちゃいます。これがやっぱり一緒に来ないとこれの貝がないでしょ。そうですよね。じゃあ一緒にいただきます。いただきます。うん、おいしい。この桔梗信玄餅のもちもちとこのミルクソフトの甘さがもう合わさって最強タッグですね、うん、まあこっちの方はですね、うん、やっぱ抹茶の濃さがあるんですけど、うん、それに負けないこの銀作りのうまさですよ、うん、美味しい。これはうまいわ、うん、どんな形でこうアプローチしてきても、うん、ソフトサイドがね、うん、やっぱり桔梗信玄餅がうまいっていうところがあって全てが成立するんですよ。ちょっとこの、お前言ってください言ってください言ってください、坊ちゃんも。あわ。うん、それ知らんやつやわ。おいしい、初めて食べたこれ、桔梗信玄棒。やっぱりそれ周りはやっぱ黒糖で、はい、コーティングされてる。はい、このミルクソフトがつくことによってしっとりして、うんうん、なんかしっとりサクサクみたいな。なるほど。外はしっとり、中はサクサク。いや、本当にでもね、うん、そう食べられるところがあるわけじゃないじゃないですか、うんうんうん、まだ限定されてるでしょ、はい、
これ食べなあかんね。うん、だって何箇所かしかないって言ってましたもんね、うん、でもさ、こうやって遊びに来れば、うん、そこで食べることができる。今日俺たちができたことは、あの工場の中に入ること以外、俺がやったことはみんなができる、うん、ぜひ皆さんも遊びに来てくださいね、うん。さあ、はい、本当にすごかったです、はい、いろんな意味で桔梗屋さん、はい、びっくりでしたね。すごかったですね。やっぱこんなにもなんかたくさんの人が愛情を込めて、うん、一つ一つ手作業で作ってるんだなって。いや本当です。なんかね、うん、今回だからそのほったらかしというテーマで4週送ってきたわけじゃないですか、はいはい、もうね4週間今回のテーマはほったらかしですから、はい、言われたのも結局はですね、なっちゃんをほったらかしてたらなんか知らんけど大型の免許を取っていたっていうところをそこにこうなんか集約されてるんじゃないかな。本当ですか。いやいやいや、そう思いますよ。でもはい、あのね、あのね、こそれんやっぱしてたんで。いやいや、こそれんしちゃいました。えらい、えらい、えらい。あとどうですか、山梨県の印象って変わるものありましたか。甲府盆地は暑いっていうのが、はい、すごい今回イメージ強いですね。そうですね、甲府盆地ね、夏暑く冬寒いと言われてますけど、そのたんびにですね甲府盆地についてその話をしてみてください。コミュニケーションが取りやすくなります、ね。そして、皆さんで、甲府盆地、山梨県をしっかりと楽しんでいただけると我々も良かったかなと思います、はい、さあこれから先まだまだ続く幸福とともに伸びる週刊バイク TV、 これからよろしくお願いいたしますというところで、4週にわたってお送りいたしました、ほったらかしツーリングもこれにて終了、はい、はい、お相手は私マキトと平島なつみでした。では皆さんまた来週、バイバイ、バイバイ。なっちゃんおっきいの乗るで、イエイ。